さいモグラを持ってました。ただ風がちょっと強いんだよな。風が強いんで心配なんだけど。風速3メートルはあるな、風速。どうでしょうか。ない方がいい。ちょっと風が強い。アップダウン。おお、長く。なんか長くすぎるね。はい、もうダウン。いやー、風が強いから風触りにしちゃうの、これ。この小さいモグラにはちょっと厳しい風だな、これは。ボタン。ボタンを。ボタンを。ちょっと前をもうかな。わお、いけない、ボタン。ボタン。ああ、この小さいモグラには厳しい風だな、これ。まあ、あんまり無理しないで今日はやめるか。
も風だからな。じゃあ無理はしないでやめます。着陸。はい。ほら。もうちょっと頑張る。頑張れ。あら。ここに降りると、登れる。